أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين では、もちろんソーシャルメディアのいい点もありますけれども、その中には危害を与えてしまうようなものもあります。そして、アハマディア教会の迫害者たちは、それをソーシャルメディアを活用して、誹謗中傷などをしています。約束されたメシアに対する様々な誹謗中傷を聞くと、我々はいても立ってもいなくなり、アハマディア信者の中にはそれらへの反駁、アンサーを間違った形でしてしまうことがあります。もちろん彼らの動機が正しいかもしれませんが、間違った方法でリスポンスしてしまうことがありますが、これは私たちのやり方ではありません。アハムダ信者はそれを避けるべきであります。私たちのすべきことではありません。このような間違った形で誹謗中傷でなどの方法、悪口などは決してそのようなことを発してはいけません。誰かを傷つけるものではあってはなりません。そして、敵対勢力はそれに対して、ナウズビラ私たちは聖なる元者、そしてサハバ、聖なる元者の教友たちを冒涜していると、口実を与えてはいけません。私たちが抱いている聖なる元者とその教友たちへの敬意というものを彼らはその何百万分の1も持っていません。私たちのすべては聖なる元者サララレサラムに捧げているものであり、聖なる元者サラサラムコ、ハトムランビアであり、神様の最後の預言者であり、そして聖なる元者サララサラムの教友たちサハバというものに関して、約束されたメシアは多くの箇所で彼らに関してこのような迫害者たちが考えもつかないような賛辞を送っているのです。ですから私たちの心の中にはただただ聖なる元者サルララサラムへの地位と敬意とありますが、その地位は誰も到達することができませんし、私たちの心にはその教友たちに対する敬意も非常に高いのです。ですから一人一人のアハムディア信者はそのことを念頭に置いて、そのようなレスポンスをするのを避けなければなりません。そうすることによって悪い影響が生まれてしまったり、相手に悪い印象を与えてしまいかねないような発信は避けるべきです。アハムディア信者の中にはそのようなリスポンスをすることによって意地を示したと思う人もいるかもしれません。このようなのは意地ではなく、これは意地ではなく、ただただ無知な、その間違った行いであり、そのような相手に間違った行動や印象を与えてしまうような、言葉であったり、発信行動というのは、約束されたメシアとそのジョマーツに、不名誉の
衣を着させてしまうことになってしまいます。約束されたメッシュが述べたように、私たちは常に忍耐を全うしなければなりません。常に耐え忍ばなければなりません。約束されたメシアは、私は誹謗中傷を受けます。悪口を言われます。しかし私たちは、それに対して悲しいとも思いません。なぜかというと、このような人々というのは、もう何も言うことがないから、このような誹謗中傷をするのです。彼らはこのような間違った方法で私たちを傷つけようとします。なぜかというと、彼らは私たちの主張に対するレスポンスができないからです。論拠を持って学術的にレスポンスができないから、このような誹謗中傷を繰り返しているのです。彼らは私たちに不信の宗教令を発したり、そしてしてもいないことを起訴したり、そして様々な濡れ衣を着させようとします。彼らがこれらの全てのことをしようとも、最終的に神様が誰のために決定を下すのか、神様は常に私たちと共におり、そして最終的な決定、神様が誰のために下すのかは目に見えています。もし私が彼らの誹謗中傷を気にしだしたら、私たちが神様から与えられた任務に集中することができなくなります。ですから私はジョマーテに言いたいのが、彼らの誹謗中傷を聞いてとしても耐え忍んでください。そして決してその悪口や誹謗中傷を受けたとしても同じような形でレスポンスをしてはいけません。なぜかとそうし始めれば祝福がなくなってしまうからです。ですから耐えしなければなりません。良い道徳を示さなければなりません。そして覚えておかなければならないのは、賢明であること、そして怒りに駆られてしまうこと、この2つはそれぞれ別のものであり、もし耐え忍ぶなら、そして寛容さ、寛大さを見せることによって神様から光が与えられるのです。そしてその光によって人々の頭脳、そして賢明さに新たな光が生まれて、それがまた新たな光を生み出すきっかけとなるんです。しかし、怒りに駆られることによって、暗闇に覆われてしまい、そしてその暗闇がまた新たな暗闇を生んでしまうのです。ですから、そのことを私は常に覚えておかなければなりません。このように自称学者として、そしてソーシャルメディアで様々なこのような反駁をしたりだとか、レスポンスしたり、このような迫害者たちが、この自称聖職者たちが様々なアハムディア教会に対する誹謗中傷をしています。そして、そのような信者の中にそれにレスポンスをする人がいますが、そのようなことをする必要はありません。もし何か必要であれば、ジョマート・アハマディア教会の中で、学者たちに聞いてありだとか、様々なそのアハマディア教会の教えに精通している人に聞いて、そして彼らの唱えていることを我々に対する意義に反駁するようにしなければなりません。約束されたメシアの教えは何かというと、それこそが真のイスラムの教えであり、それを実践しなければなりません。でなければアハマディア教会にいながらそのような人たちは、そのアハマディア教会に濡れ衣を着させることになります。ですから、どうか神様がそのような人々から、このような企てをする人たちからお守りくださるように、そしてその信者の中で、その間違った形でそれにレスポンスして、さらなる混乱を生じている人を止めなければなりません。私たちがソーシャルメディアでそのような人たちにレスポンスするのではなくて、私たちが神様にひれ伏して、そして自分の礼拝をもっとしかと捧げるようにして、そして神様の慈悲が早くあらわになるように祈ることによって、私たちはただソーシャルメディアでこのようなレスポンスをすることによって、得ようとする結果よりより良い結果を得ることができます。ですから、すべてのアハマデ信者は、ソーシャルメディアなどにおいて、相手に迫害者たちに、アハマデ信者がこのようなことを言っていたというような機会を決して与えないようにしないでください。なぜかというと、私たちの道徳というものは非常に高くなければなりません。そしてそのような徳や道徳がない人は、約束されたメシアに対して立てた忠誠の誓いの責任を全うしていないことになります。ですから、一人一人のアハマディア信者が考えなければなりません。お祈りを
集中するようにしてください。どうか神様が私たちにその機会を与え、そしてこのような迫害者たちの目論見から我々を守りますように。Alhamdulillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.